者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。天空を巡る星々。かの者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
の者の傷を癒したまえ。荒ぶる峠舞吹雪。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。その一撃に覚悟を。かの者の剣となれ。かの者たちを癒したまえ。かの者を守る盾となれ。また剣の腕が上がったわ。私を倒したところでもう遅いわ。すでにボーズル様は混沌を復活させ。闇の力。どういうことだ。王子、もうカオスが復活。間違いありません。レディ様、どうした。階段が。迷っている暇はないな。私の魔力をもってすればこんなものです。ニコリスを倒し、神殿最深部。魔法でお助けいたします。新たな魔法でお助けいたします。
使命ですね。女神様からの新たな使命ですね。